もうダメだ。アキトさん、しぐれ。おや、ただいま。おはよう。バカ見なかったか、バカ。道の途中でバカ。バカ。ああ、京くんね。見てないけど。反対の道だったか。嬉しいかよ、お前の勝ちだよ。みんなには好かれて、おかげで僕は一人で、間違いで、悪者で。やっと見えた。と、そこにいらしたのですね。ヨルナ、ヨルナ、気持ち悪い。仕方がないから。黙れ。分かったよな、口を見下してんのか。汚いです。私はアキトさんの願う不平を否定しておいて、本当は私だって願っていたんで。変わらない思いを、人も思いも縛れません。だからそれがずっと悔しくて寂しかったのでしょう。いやだー。どうして。アキトさん、もういやだ。今更気づいたって。ではアキトさん、私と始めませんか。こんにちは、私本田トオルと言います。私とお友達になってほしいです。嘘つき。僕がごねたらすぐ怒って嫌になって放り出すんだ。そこにいらしたのですね。あなたのお名前は。もう泣かないで。崖から動かない。落ち着いてゆっくり。誰が落ちたの。そう、クレノを刺したのは僕だ。ハトリ、アキトならここにいる。トール君が、崖から落ちたみたいで。そう。触るな。頭を強く打ってると思う。こんなことを望んだんじゃないんだ。泣かないで。嬉しいことや楽しいことにいつか終わりが来るように、怖いことや悲しいことにも終わりは来ます。もうどうか生きて。例えば隣に私はいなくたっていいから。大丈夫、もう大丈夫ですよ。分かった、いいから黙っとけ。お見舞い、一人で来たの。クレノのところ、トールのところ。アキトはもういいの。責めればいいだろう。なんでバカじゃないのか。二人がバカなおかげでアキトは無罪放免だ。どうしようもなく甘くて優しくて、僕は長い間そんな彼を殺し続けてきたんだ。ごめん。じゃあこれからは大切にすればいい。それだけのことだよ。バカな旅人だな。